皆さんこんにちは。個別指導塾キャスト塾長の小林です。笹川です。はい、今日のテーマなんですけれども、カンカン同率の中でも一番難しいと言われる同志社大学についてピックアップさせていただきまして、同志社が難しい理由をですね、笹川君と一緒にお話をしていきたいと思います。まあ基本的にはね、まあ、偏差値だけ見て、まあ、むずいよねっていうのはまあ簡単なんですけども、まあ、それ以外の点ね、いろいろ研究してきてもらいましたので、今日はね話ができればと思います。まずは偏差値から見ていこうと思います。まあ、以下は2023年の河合塾さんの全学部平均偏差値と最低偏差値及び最高偏差値、まあ、文系だけなんですけども、それをまとめたものです。こちらはこのようになっておりますと、はいはい。まあ、このように平均偏差値だけで見れば2ランクぐらい同志社が抜けているっていうのが分かりますね。うん、はい。まあ、ちなみに駿台さんとかベネッセさんとかで見てもそんな感じで、例えば駿台さんの法学部の偏差値なんですが、こちらこんな感じと、まあ、5以上高いですよね。うん、はい、本当だ、はい。もはや同じ大学部にしてしまっていいのかっていう疑問が残るところで。そうだね。だからやっぱりね、最高偏差値を見ると、まあ、それぞれの大学難しい学部とかってあるんで、まあ、65とかのものもあるんですけど、7とかね、7.5 とかあるんですけども、やっぱ最低偏差値見るとやっぱ55でね、他の大学より上だなって感じはするので、まあ、そこはね特徴的だと思いますね。そうですね。まあ、ちなみにマーチの明治については、まあ、偏差値だけだと、まあ、そこまで抜けているっていう感じではなかったし、うん、まあ、むしろ、まあ、平均の偏差値だけで言えば青学とか立教の方が高いこともあったんですけども、まあ、カンカン同率の同志社においては、まあ、偏差値だけで見ても純粋に難易度が高い、まあ、そういうことが言えると思います。はい、はい。まあ、ちなみに同志社の入試方式に関しては、まあ、こちらも明治と同じで、まあ、従来の学部個別と全学部の3科目入試を取り入れています。はい。で、逆に他のカンカン率に関しては、まあ、特殊な入試方式を課しています。まあ、例えば関大だったら2科目入試のところが結構ありますし、関、ね、うん、学もまあ英語と数学だけ受けられるところとか、ね、英検利用できるところ、まあ、立命に関しても共通テスト併用型とかで、うん、まあ、入試方式多様化してるんですけども、まあ、同志社に関してはまあ純粋にオーソドックスな入試方式が今も課されています。はい。マーチの明治と違って、まあ、カンカン同率の同志社は、偏差値だけで見ても頭一つ抜けているっていうのが言えると思います。はい、はい。では続いて合格最低点について難しさを説明していこうと思うんですが、はい。まあ、同志社の難しさといえば特にここなんじゃないかなというふうに思っています。まあ、同志社の合格最低点見てもらえれば分かるんですけども、まあ、やたら高いんですよ。まあ、どこも大体 75% ぐらい必要で、まあ、学部によっては8割ぐらい必要なところもあります。そうだね。はい。で、しかも同志社に関しては選択科目のみ得点調整が行われていて、まあ、素点で言えば8割ぐらいないと安心できないかなというふうに思いますね。ちなみに一方カンカン率に関してはどうなのかと言いますと、まあ、もちろん学部によって差はあるんですけども、うん、まあ、同志社の得点率よりは、まあ、10% か 20% ぐらい落ちますね。そうだね。まあ、6割から7割学部によってって感じだよね。はい。まあ、例を見ていきますとこんな感じですね。こちらはまあ2022年の法学部の合格最低得点率で、まあ最もメジャーな入試方式を引用してきたものなんですが、まあ、これ見ていきますと、まあ、やったら同志社が高いっていうのが分かりますよね。うん、はい。まあ、関大とか関学は選択科目以外も得点調整されていて、どうしても下がってしまうっていうのはあるんですけども、まあ、そうは言っても同志社の得点率の高さは異常かなというふうに思います。まあ異常っていうかすごいって感じだよね。はい。まあ、でも次第でここまで得点率高いっていうのは相当珍しいかなと思います。なかなかないね。まあ大学とかね、そういうところの一部だよね。はい。まあ、ただ実際に入試問題の難易度が他の関関率よりも、まあ、めっちゃ簡単なんじゃないかなっていうふうに、そういう声もあると思うんですけども、うん、まあ、実際入試問題の難易度どうなのかと言いますと、まあ、もちろん人によって感じ方は違うと思うんですけども、まあ、僕が過去問数年分見ていったり、まあ、他の予備校さんの公表とかそういうのを全体的に分析していって出した結論がこんな感じですね。まあ、まず英語については、まあ、同志社が一番難しいかなと思います。あ、でしょうね。はい。特にまあ本文のレベルとか求められる語彙のレベルはカンカン同率の中でも群を抜いて高いかなと思います。うん、まあ、あとは問題の分量も多いですし、あと次第志望にとってまあ多くの人が苦手としているであろう記述問題も一定数出題されるので、そうだね。はい。まあ、そういうところからもちょっと難しさが分かると思います。まあ、ただ設問自体は結構素直な問題が多くて、まあ、悪問とかは少ないですし、総計レベルあるかっていうとさすがにそこまではないかなと思うんですけども、うん、まあ、ただカンカン同率の中では、まあ、純粋に難易度が高いかなって思いますね。はい。まあ、こちらも、まあ、マーチの明治と同じで速読力を求められたり、まあ、知識の単独問題が少なくて、まあ、読解重視な傾向も似ているかなと思います。はい。が一方国語はどうなのかと言いますと、まあ、現代文と古文分けていこうと思うんですが、まあ、こんな感じで、まあ、同志社そこまでカンカン同率の中で難しいかなっていう印象は正直ないですね。まあ、というか、まあ、漢学とか立命がちょっと難しくて、特に立命と古文めっちゃ難しいんですけども、まあ、ただ同志社に関しても、まあ、記述問題がありますし本文もちょっと長いので、まあ、ちょっと難しさは感じるところありますけども、まあ、問題自体は割と素直で、まあ、そんなにどうしたら難しいかなっていう印象はないですね。なるほどですね。はい。では続いて選択科目どうなのかと言いますと、まあ、僕は世界史選択だったので、まあ、世界史だけでの判断なんですけども、まあ、こんな感じになるかなと思います。
まあ、選択科目については、まあ、圧倒的に立命館が難しいですね。まあ、漢学と同社は、まあ、どっちが難しいかっていうのは、まあ、人によるかもしれないんですけども、まあ、若干漢学の方が問題のパターンが多様なので、まあ、若干漢学の方が難しいかなと。まあ、ただ漢大よりは、まあ、同社の方が難しいかなということで、ただそうは言っても、まあ、記述問題があったり、まあ、正誤問題とか資料問題もあって、付け焼き刃の対策だと、まあ、答えられないっていう、そういった難しさはあるんですけども、まあ、ただ素直な問題が多いですし、まあ、割と標準レベルかなと。まあ、そういった意味でも、まあ、漢漢同率の中で、まあ、同社は、まあ、選択科目はそこまで難しいっていう印象は、まあ、まあ、こちらも、まあ、国語と同じであまりないかなと思います。まあ、ただ数学は結構難しいらしいですね。はい。まあ、同社の問題は、まあ、国語と社会は、まあ、漢漢同率の中でもそんな難しい部類ではないかと。まあ、ただ英語に関してはやっぱり漢漢同率の中では一番難しいかなと思います。で、ちなみに同社は配点についてなんですけども、英語が200点、で、国語が150点、で、選択科目150点という配点になっていて、英語の配点が一番高いんですよ。そうですね。はい。で、まあ、他の大学も大体同じような感じで英語は一番高いんですけども、うん、まあ、難易度が高い英語が配点を多く占める中で、で、合格最低点があれだけ異常に高いと。そういったところからも、まあ、同志社は結構難しく感じるかなというふうに思いますね。そうですね。はい。では最後に同志社の難しく感じるところとして、南関国立大学の併願者が多いということを挙げていこうと思います。まあ、関関同立のトップということもあって、まあ、京大とか阪大とか神戸大とか、まあ、南関国立大受験者が、まあ、併願校として同志社を受けにくいます。まあ、実際京大の合格者の合格体験記とか、まあ、京大出身の有名人とかを見ても、まあ、かなりの割合で同志社を併願しているケースが多かったですね。うん、はい、あとはまあそれ以外の地方宮廷大の併願先にも同志社が選ばれるケースが多かったです。確かにね、はい、まあ、要はまあ受験生のレベルがまあ発表されている偏差値以上に高いっていうことが同志社は言えると思いますね。そうですね、はい、まあ、これはまあ一番の原因として関西に総計レベルの次第がないっていうのが原因かなと思いますね、うん、はい、まあ、関東はまあ総計もありますし、まあ、上智理科大もありますので、うん、東大とか一橋とか東工大とかがまあマーチを受けずにまあ総計受けるみたいなそういうケース多いんですけども、そうだ、ね、まあ、関西はまあそういった次第がないので、関西とか西日本からは出ないけど、まあ、優秀な人たちが同志社を受験しに行くと、まあ、そういったことで、まあ、外レベル高くなってしまうんじゃないかなと思いますね。そうですね、はい、まあ、それが数値として表れているのが、まあ、河合塾さんの合格者平均偏差値と、あとは寸大さんの偏差値ですね、うんうん、まあ、以下は、まあ、2021年度河合塾入試結果調査より引用してきたものなんですが、まあ、こちら、まあ、文学部の日本文学科の、まあ、合格者平均偏差値と、うんうん、まあ、2021年の発表されている偏差値を見ていきますと、まあ、マーチカンカン同率の中で、まあ、同志社が一番高いんですよ。なるほど、はい、なるほど、まあ、予想偏差値以上に合格者の平均偏差値が高いっていうのが同志社は言えると思いますね。そういうことね。だいろんな人が分布してらっしゃるってことだね、はい、まあ、ちなみに、まあ、これ文学部だけなんですけども、まあ、他の学部も似たような感じでマーチカンカン同率の中だと、まあ、同志社が一番高いケースが多かったです。なるほどね、はい、まあ、予想偏差値だと明治とかの方が高かったりするんですけども、まあ、同志社は、まあ、合格者のレベルだけでいうと同志社の方が高いっていうのが言いますね。そうかもしれないですね、はい、まあ、合格最低点になんとか滑り込むっていうのはともかく、まあ、安定して同志社を確実に取るっていう点では相当難易度が高いっていうのがいると思います、うんうんうん、あとはまあ寸大さんの偏差値なんですけども、まあ、こちら以前も説明したんですけども、明確に同志社が明治よりも高いんですよ、うんうん、まあ、ハイレベルな受験生が多く受ける寸大模試なんですけども、まあ、その寸大目線からして、まあ、これほど難易度が高いっていう評価が与えられるのは、まあ、こちらも同志社相当難易度が高いっていうのが言えると思いますね、はい、では、まとめを言っていこうと思います、まあ、同志社は、まあ、偏差値も、まあ、カンカン同率の中では頭一つ抜けて高いですし、あと狙い目の学部とか入試方式がないっていうのもやっぱり難しさを感じるところかなと思います、うん、まあ、あとは、まあ、合格最低点の高さとか、まあ、受験生のレベルの高さも分かったと思います、まあ、ぜひ同志社志望の方は頑張ってほしいかなと思いますね。そうですね、はい、まあ、ぜひ、ね、同志社志望の人、まあ、今日のデータね見てちょっとまあビビるんじゃなくて、ぜひ、ね、チャレンジする気持ちで取り組んでいただければと思います。それでは最後までご視聴いただきましてありがとうございました。ありがとうございました。本日のプチ切れコーナーです、はい、まあ、よくコメント欄とかにも書かれることなんですけども、はい、まあ、小芭蕉さんって明治好きすぎですよ、どんだけなんか過剰に明治を上げているんじゃないかっていう。いや、どうなんですかね、まあ、まあ好きか嫌いで言ったらまあ好きなんでしょうけど、うん、まあ、ただいや実際なんですよ、あの以前あの保護者受けする大学、あのしにくい大学って話をしたじゃないですか、はい、であの時にも言ったんですけど、明治ってやっぱ多くの方に受け入れられやすいんですよね、うん、例えば立教とかだと、いやちょっとうち英検持ってないから厳しいですとか、青学もなんかちょっと複雑
すぎてみたいな話が出たりする中で、まあ、結構明治は、まあ、それこそ早慶とかの抑えでも受けてもらえるし、まあ、マーチ志望の方でもじゃとにかくじゃあ明治のここを第一志望にしましょうっていうのも、まあ、結構、まあ、素直っていうかなんていうかねスッと受け入れていただきやすいという意味でやっぱり、まあ、明治は、まあ、マーチの中でもやっぱり僕としては推したいなという気持ちはなくはないですけどね、はい。まあ、ただそこまで過剰に明治推ししてるかって言われると自分ではその感覚がないので、ね、はい、そう思います。いやそこまでは感じないですけど、ね、そうですね、まあ、別にね立教も青学も別に貶めてる気はないし、うんうん、まあ、基本的にはまあその偏差値とか難易度とか実態に即しても話をしているつもりではありますね、はいはい。たださっき本当に今日の企画でも佐賀君が言ってくれた通り明治ってその同社としてスタンダードな入試形式しかないんですよ。そうですね、だその分そのやっぱ伝統的な受験勉強してきた子がチャレンジしやすいし逆に言うとごまかしが効かない、うんうん、やっぱりそういう入試形式なので、まあ、あと一般率も高いしね、まあ、僕としてはそういうところもまあ好きな要因なのかもしれないないですね、はい。まあ、もしね僕がちょっと明治を押しすぎてると思ったら少しちょっとじゃあ割り引いて話聞いていただければと思います、はい。今日の話は以上です。